ラック、まさかお前が来るとはな。俺ちゃんの撮影を手伝ってくれるなら協力は惜しみませんよ。さあどうします、タゲチヨさん、契約しますか？1週間前。あー暇だな。最近全然依頼ないもんね。ふひゃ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 、このチンケの店もついに終わりか。いい気味じゃ。だが依頼人がいないということは困っている人も少ないということだ。俺はいいことだと思うぞ。いや違う、カレコレ屋の不況はこいつらのせいだ。オールグレイズ？俺たちと同じ何でも屋みたいだな。めちゃくちゃ金は取るけど、どんな願いでも必ず叶えてくれるって最近噂になってんだよ。必ず願いを叶えてくれるなんてすごいな。早い安い適当のうちと真逆だね。くっそー、許せねえ。ハゲ、どこ行くの？オールグレイズだよ。わざと叶えられない依頼して評判を落としてやるぜ。やめろ、みっともない。お？なんだこいつ、ひどい怪我。とりあえず中に運んで手当てをしよう。目が覚めたか？大丈夫？ここはカレコレ屋だよ。うちの目の前でぶっ倒れてたの覚えてねえのか？じゃあ君たちがカレコレ屋の？お願いします、助けてください。僕は騙されたんだ、あいつらオールグレイズに。その話詳しく聞かせてくれよ。僕は半年ほど前に事故で家族を失ったんです。突然のことでずっと生きる気力を失っていました。そんな時にオールグレイズの噂を聞いて半信半疑で彼らの元を訪ねたんです。家族にもう一度会いたいと、会えるならいくらでもお金を払うと言いました。そりゃいくらなんでも、とてもできるとは思えない。それがオールグレイズは意中の住人の力を借りていて、一回だけなら会わせてくれると言ったんです。もちろん法外な料金を請求されました。僕は両親が残してくれた貯金と一緒に暮らしていた家を売ってそのお金を払ったんです。なのに会えなかったんだね。はい、でもお金も返してもらえず、警察に相談しようとしたらあいつらに殺されかけて。怪我はその時のか。カレコレ屋さんのことはオールグレイズを調べていた時に知ったので、ここまで命からがら逃げてきたんです。お願いします、あいつらをやっつけてください。同じような被害者が出ないように。もしお金も無事に取り戻せたら、その時は全てカレコレ屋さんに依頼料としてお支払いします。なるほど、事情は分かった。どうする、影？どうもこうも断る理由がねえだろ。まずは情報収集だな。でもいろいろ調べてみたけど、オールグレイズって実態はかなり謎みたいだよ。願いがある人間にしかたどり着けないらしい。ネットでは住所も電話番号も載っていないし、連絡先もわからないんだ。聞き込み調査しても特に悪い噂も出てこなかったよね。けどいたんだよ、聞き込みした中に一人、オールグレイズについて直接話してってやつが。で、今から来るから。え、今？さすが影千代、仕事が早いな。まあな。こいつオールグレイズが邪魔だからってやる気に満ち溢れてるな。俺ちゃんも影千代さんと同感です。こんにちは、カレコレ屋さん。なんでブラックがいいんだよ。なんでって、待ち合わせしたじゃないですか。え、じゃあまさかオールグレイズの情報提供者さんって？俺ちゃんです。じゃあブラックは奴らのことを知っているのか？いえ、皆さんと同じくらいの情報しか。はあ、じゃあ話したいことってなんだよ。俺ちゃんも彼らのことを調べてるんですよ。それを伝えておきたくて。普通に伝えろ。ところで今日はサトシ君はいないの？ええ、これは俺ちゃんの個人的な興味なので、どんな願いも叶える何でも屋の裏側暴いてみたいですね。そういうことか。影千代さんたちも彼らを調べてるんでしょ？俺ちゃんの撮影を手伝ってくれるなら、いろいろと協力しますよ。なんじゃこいつは、また変なやつを連れてきよったな。こんにちは、悪魔系 YouTuber のブラックです。悪魔じゃと？ボティスも悪魔だから、二人は仲間みたいなものだな。わしはソロモン72柱だぞ。人間の作ったものなんぞに傾倒するバカと一緒にするな。何が気に入らなかったんだ？まあ
悪魔にもいろいろいますからね。で、どうします？影千代さん、契約しますか？ってするか！いつもサトシがひどい目に遭ってんの知ってんだぞ！かあれはサトシくんの自業自得です。ま、契約はしねえけど、協力はしてもいい。今のままだと手がかりないしね。うん、ブラックが手伝ってくれるなら心強いぞ。では、今回は共闘ということで。その後、ブラックの悪魔的な力で、俺たちはオールグレイズの本拠地を突き止めた。面白い形の建物だな。ちぃー、ここにオールグレイズがいるの？間違いありません。どうします、影千代さん？お前もその気のくせに聞くんじゃねえよ。ここまで来たら行くしかねえだろ。真っ暗ですね。ちぃー、ちぃー、前歩いて。ヒサメも影千代も気をつけろ。おい、さっきまでの威勢はどこ行った？シディさん、俺ちゃんもいますよ。ブラックは強いから大丈夫だ。シディさんに褒められるなんて光栄ですね。いやあ、カメラちゃん。ジー、ネズミでもいたんでしょうか。たく、ビビらせんなよな。あ、俺がじゃなくてな、うちのヒーちゃんは怖がりだから。え、ヒサメさんとシディさんがいませんね。さあ、シディ、落ち着いてください。んな悠長にしてられるか。二人はどこだ？この廊下の奥、おにやばな予感がします。影、シディ、なんで急にいなくなったんだろう。足音、誰か来る。分断させて戦うつもりか。だが、妙だな。お前、何者だ？こいつ、俺ちゃんの予感は当たってましたね。こいつはかなり鬼ヤバですよ。悪魔に歯向かうとは愚かな奴らだな。悪魔、こいつも。そうみたいですね。でも名前もない下級悪魔です。俺ちゃんたちの敵じゃないですよ。よし、じゃあ行け、ブラック。俺ちゃん武闘派じゃないんですけどね。ああ、俺だってカレコレアではブレーン担当なんだぞ。けど仕方ねえか。あらら、おい、ブラック、強えじゃねえかよ。おかしいですね、下級悪魔にここまでの力があるとは。くそ、適当言いやがって。おい、共闘するって言ったよな。ええ、もちろん。俺があいつを追い込む。前に入ったらどうにかしろ。どうにかとは？どうにかはどうにかだよ。ふっ、おら、今だ、ブラック。了解です。はっ、かっかっか。 This is entertainment。 バカな男だ。悪魔は人間などと共闘しない。こいつは不死身らしいが、弱点がある。そうだったな。すみません、影千代さん、俺ちゃんは皆さんをここに連れてきたかっただけなんです。おかげで鬼ヤバな動画が撮れました。ちぃ、ひさ、シディ、悪魔なんて信用しちゃいけませんよ、影千代さん。動画見てくれてありがとな。こっちの動画も見てみてくれ。面白いと思ったら高評価、コメントもよろしくな。